中央に入ってまいります。真っ白な罠で切られてまいりました。そして手にはジャンボ乳祭壇、大きな乳祭壇の花。しかしながらそれに対ですね、アシスタントに渡しました。さあ左から右へ様子を見ながら全体、それぞれの思いを氷に隠し花を生けさせていただきました。作品がこれにてどうやら完成した様子でございます。ありがとうございました。まずは第一作、左側が曽我部将、そして右側が宮永秀幸、それぞれのですね、氷に託した花への思いを生けさせていただきました。皆様いかがご覧いただいておりますでしょうか。少しずつ少しずつ日も暮れてまいりました。それと同時にですね、今効果的な照明がこの氷を照らしております。これから徐々に徐々にこの氷が光で浮かび上がってまいります。浮かび上がった時のこの氷の、そしてそこに生けられた花の表情というものを、これからの、まさに、日が暮れていくわずかなこの時間、皆様、お楽しみいただければと思います。日頃からこのフラワーデザイナーとして、活躍する曽我部将、そしてその宮永秀幸にとりましても、氷に生けるということは非常に興味深いこと、未体験の、ことでございます。なかなか普段こういう機会がない、それだけにこの両者が氷に熱い思いをぶつけて花生けさせていただきました。それではこれから続きましての作品を、皆様にご覧いただこうと思います。花いけライブ花と氷、2作目の展開、どうぞご覧ください。さあ宮永秀幸道山ツツジを持って登場いたしました。さあその道山ツツジを、あらかじめ用意されておりましたこの氷の中にですね、生けてまいります。器が仕掛けられておりました。大きな穴が開いております。さあその氷の器です。さあそして中央をご覧ください。中央は、まさに小坂良人のですね、四角いこの氷の、塊、この四角い氷の塊からですね、これから形を作っていこうというところ、チェーンソーが、豪快に大胆に、氷にですね、今まさにメスを入れるかのごとく
義人でございます。実際、この小坂義人、国内外の、氷彫刻のコンテスト、フェスティバルなどでも、活躍しております。国際大会を数多く優勝をしてきた、そんな戦績を持つ男が小坂義人です。さあ、宮永秀幸に竹を持ちます。そしてその竹、今戻した竹笹を¡Para!
と法律の下の洗礼を受けてまいります。三日月だったこの氷が花が生けられていくことでくるむ満月への変化していく、その様を、ね、今皆様にはご覧いただいております。氷だからこそできること、そして花だからできること、それを今皆様にご覧いただいております。本日は、このグランドプリンスホテル高輪にご来館いただき本当にありがとうございます。夏のひととき、高輪の夏祭り、この夏祭りで、お楽しみをいただいております。花と氷のライブでございます。さあ宮永秀幸が走った、さあ走ったその宮永秀幸、ここで登場か、竹を持ってまいりました。もうここで終盤になりますが竹が登場してまいります。さあ竹が登場してまいりました。その竹をどうするんだ、宮永秀幸、どうなるでしょう。この2人が今何かしら話し合います。さあ話し合って、そしてここからのこぎり登場してきた。のこぎりを手に、これから花いけていこうという最後のクライマックスでございます。さあ今この竹
ステージ上では、しばらくの間作品が、展示されております。そしてこの後、このステージでは、チャンバラの侍ショーがございます。そしてさらには、あちら、右手ご覧ください。右手のですね、新高な、このプリンスホテルのこの壁に、これからプロジェクションマッピングを皆様にご覧いただくことになります。まだまだ続いてまいります。この夏祭り、どうぞゆっくりと、この時間をお過ごしください。本日はありがとうございました。